1973年と2017年のパピヨンを比べてみた。ということで今回は1973年に公開された映画パピヨンとそれをリメイクした2017年の作品を比べてみたいと思います。1973年に公開された映画パピヨン、物語を簡単に言うと、終身刑のパピヨンと彼が出会った囚人のルイドガが脱獄を企てるという物語で、これが2017年に同名タイトルでリメイクされました。で、1973年版ではパピヨンをスティーブ・マックイーンが、ルイドガをダスティ・ホフマンが演じています。一方、2017年版ではパピヨンをチャーリー・ハラムが、ルイドガをラミ・マレックが演じました。で、どちらの作品も刑務所内で脱獄を企てている間に、パピヨンとドガの間に芽生えていく友情を中心に描いた脱獄映画ですが、1973年版では固く結ばれた男同士の友情を描き、2017年版ではその二人の関係を今風に BL っぽく描いているように感じました。まあ、2つの作品とも強いパピヨンが囚人や看守に襲われる弱々しいドガを守るのですが、まあ、それを強調していたのは2017年版の方でした。2017年版の方ではドガは何回も襲われそうになるのですが、それをパピヨンが毎回助けてあげています。で、そしてそうやっているうちに2人の間に友情が芽生えていくんですが、強いパピヨンが弱いドガを守るという構図で描かれています。これに対して1973年版では、まあ、確かにパピヨンはドガを助けますが、その回数は2017年版ほど多くはなかったですし、ドガもただ弱いだけではなく頭の良さが描かれているので、あくまで2人の関係は対等です。で、さらにパピヨンがドガを売らなかったことで生まれる熱い友情が中心となっています。で、そのパピヨンがドガを売らなかったというのは、パピヨンが独房に入れられたところで描かれていて、これは2017年版の方にもあります。1973年版の方では一瞬パピヨンがドガの名前を看守に売りそうになるんですけれども、それでも彼は売らなかったというのが描かれているので、二人の絆、友情が強まっていくのが伝わってきます。まあ、その場面は2017年版ではあっさりと描かれていて、パピヨンがドガを売りそうになるという展開はなかったので、まあ、どうしても1973年版の方が男同士の友情というのを強く感じてしまう展開になっていました。で、その独房のシーンでは途中でパピヨンは光も奪われてしまうのですが、1973年版の方ではこの場面は本当に真っ暗になります。独房の中にいるパピヨンの姿も見えないくらい画面が真っ暗になって、まあ、その中で一瞬だけ光が差し込み、画面の真ん中だけが丸く明るくなります。で、そこにパピヨンの顔が映ったり、虫を捕まえて食べようとする姿が見えるので、まあ、とても不気味に感じます。で、しかもそのスティーブ・マックイーンの顔が結構怖いので、恐怖を感じるシーンでもありました。一方、2017年版の方ではその場面は暗闇にはなりますが、真っ暗ではなく薄暗くしているだけなので、はっきりとパピヨンの姿は画面に映っていました。1973年版で見せたパピヨンがおかしくなっていく姿は、2017年版の方では彼が妄想や幻覚を見るという演出になっていました。で、先ほど言ったように1973年版では独房の中にいるパピヨンの顔が、まあ、かなり怖いんですけれども、これは演じたスティーブ・マックイーンの凄さだと思います。で、このパピヨンとドガが送られた刑務所はかなり劣悪な環境で、めちゃくちゃ汚いんですけれども、これが1973年版の方では映像を見るだけで一瞬で伝わってきます。で、そんな環境の中にいるので囚人たちもどんどん汚れていきます。まあ、なのでパピヨンを演じているスティーブ・マックイーンも、ドガを演じているダスティ・ホフマンもかなり汚くなっていました。もちろん2017年版の方もひどい環境の刑務所だというのは伝わってくるのですが、どうしてもチャーリー・ハナムとラミ・マレックが綺麗に見えてしまいます。表面は泥だらけになっているのですが、肌質が綺麗なので汚らしさという点では1973年版の方が伝わってきたかなと思います。で、この1973年版の方はスティーブ・マックイーンやダスティン・ホフマンだけではなく、他の囚人を演じている人たちもみんな歯が黄色くて汚くなっています。それが彼らの過ごしている環境とマッチしていたので、刑務所が本当にひどい場所なんだなというのが伝わってきたんだと思います。まあ、2017年版の方は肌は汚れているし、服
服もボロボロなんですけれども、歯が普通に白いのでどこかそこまで汚れた感じがしなかったのかもしれません。で、後半2人は刑務所から脱獄するのですが、そこからの展開は2017年版の方は1973年の物語をギュッと凝縮してまとめていました。脱獄してからもいろいろとあって、1973年版の方ではそこも描かれているので、作品が150分という長さになっていました。まあ、それを2017年版では、まあ、ちゃんと1973年版の要素を残しながらも短くしていたので133分という長さの映画になっています。で、この2つの映画は脱獄映画で基本的に同じストーリーなのですが、大きく違う点が1つあって、実はこのパピヨンというのは実話が元になっている作品です。まあ、そのことを2017年版では意識的に伝えていて、映画の冒頭で実話に基づく物語と紹介されます。さらに映画のラストで1973年版にはなかった物語を追加しています。まあ、それはパピヨンが自分が体験したことを物語にしようとする脱獄後の展開です。で、その後実際のパピヨン、本名はアンリ・シャリエールですが、彼の写真が写ったり、囚人がフランス領ギアナに送られる映像が流されて、刑務所が実在したことや、この物語が実話が元になっているということを印象付けていました。まあ、そこが1973年版と2017年版の一番大きく違う点だったかなと思います。あとは映画のタイトルにもなっている蝶々のタトゥーが象徴するものも、この2つの作品では違っていたように感じます。ということで、今回は1973年と2017年のパピヨンを比べてみました。どちらの作品も男性2人が刑務所から脱獄するという物語ですが、1973年版では男同士の絆を描き、2017年版ではそれを BL 的要素を含めた視点で描いていました。まあ、なので2つの作品を見て、脱獄映画として有名な1973年版のパピヨンが40年以上経ってどうリメイクされたのかを確かめてみてください。特に1973年版の方ではスティーブ・マックイーンの表情には驚かされると思いますし、また相棒のダスティン・ホフマンは淡々としていながらも、どこかコメディーさを感じてしまうので、そんな2人のやりとりを見るのも面白いと思います。ということで、今回は映画パピヨンについてのお話でした。